夢タウン佐賀の食品売り場の近くにおととい新しく設置されたのは買い物かごを除菌する装置。一度に最大50個の買い物かごを入れて紫外線を30秒間照射することで新型コロナウイルスを 99.9% 以上不活化する効果があるということです。まだまだコロナ禍の中でお客様買い物かごご自身でですね除菌することが非常に多いです。その中で少しでもですねお客様に安心していただけるように今回導入に、させていただきました。この装置は夢タウンの運営会社イズミが広島大学の検証に基づいて開発し全国の店舗で導入を進めていて武雄市など県内の他の店舗でも今回設置されました。